と言われたの初めて。それもそうか、今まで誰にも聞いてもらったことなかったから。でも私がここで練習してること誰にも言わないで、お願いね。恥ずかしいから。ここなら滝の音が私の声をかき消してくれるから、誰かに聞かれることもないだろうって。そう思うと恥ずかしさを感じなくなれるの。どうしてだろうね。昔はね、少しくらいなら人前で歌えたのよ。でもいつの頃からかダメになっちゃって。そうだね、聞いてほしい人はその一人いるよ。その人のために練習してるんだもん。だけどその人にはいつの日か歌を聴かせてあげたいよ。歌に乗せて思いを届けたい。曲に乗せるからこそ届く思いってあると思うし。だからね、私は歌が好きなの。いつか私の中の思いを伝えることができたらなって夢見てるの。でも治るのかな。私本当にダメなの。人前に出るとね、頭の中が真っ白になっちゃうの。下手をすると前後の記憶までなくなってることだってあるくらい。もうすっかり慣れちゃったけど。ありがとう、味方。私のことを心配してくれて。よーし、頑張って上がり症を治すぞ。おっ、あの曲素敵だもんね。歌詞があったらいいなって思ってたの。ナコルルが教えてくれたの？じゃあ分かってるところまで歌詞を教えて。一緒に曲の再現もしちゃおう。
敵な歌詞ね。こういう素敵な歌に出会うと嬉しいな。私は歌えないけど。やめてよ、ミカト。恥ずかしい。ありがとう。本当にごめんね。白く霞む雪の森に、運命の恋が降ってきた。見てるし。ひどい。ミカト待って。盗み聞きするくらいなら堂々と聞いてていいよ。
次に可愛いの。みんなも覚えて歌ってね。世界のリムルル大好きっ子の皆さんだよ。ん？部屋を整理してたらさ、昔の着物がたくさん出てきたから直してるんだよ。こっち見るんじゃないの。アホタレな想像してない？誰がだ。そうじゃなくって、私も姉様も子供の頃は男の子として育てられたの。その頃の服だよこれ。あんただって知ってるでしょ。可愛けりゃ当然だよね。ま、そういうことで味方を感謝しなさいよね。この着物、全部あんたにあげる。あんたもしかして喧嘩売ってる？私はもう大人なの。でもリムルル、まだ似合いそうじゃない？姉様ひどいよ。私はもう立派に成長したってば。子供っぽいとか可愛いとかそういう生意気なことを考えてた顔だ。ミカト。ちょっとリムルル、ダメよいじめちゃ。だけど着物あげるのはいいわね。ミカト、あんまり服を持ってないし。だけど古くなりすぎてないかしら。大丈夫だよ。ほころんだところを縫ってあげるから。あたしってばこういうの得意なんだよね。さすが。これからあたしのことを綺麗で頼れるお姉さまと呼ぶがいいわ。Thank you.
味方、あとやっといて。私こういうちまちましたこと嫌いなのよね。しょうがないわね、リムルルは。味方、私がやってあげる。